ジュニアレース二条戦一着になりました福井の脇本選手です。一応おめでとうございます。ありがとうございます、まあ、今日は三分戦でスタート検査だったのでお互い受けからになりましたけども、組み立てとしてはどうかしら、まあ、ちょっと予想外のこともあって、まあ、1回中段から、まあ、切りに行くっていう形を取ってしまったんですけども、まあ、そのオールスターからの流れでしっかり、まあ、その動きは多様化が求められているなというふうに思いました、まあ、ちょっといつもだったらあのまま引いてドカンと行くのかなと思ったところをもう一回自分で切りに行ったのでちょっとあれは意外な判断だなと思いましたけど、まあ、自分が弱っているのかそれともそういう変化に勝手に対応しているのかはどっちかわからないですけど、うん、まあ、でもああいうレースをして、まあ、優位に働くようにしていかないとっていう感じですか、まあ、多少なりともその変化を求められてはいると思うので、まあ、その辺りはしっかり、まあ、動けたなというふうに思います、まあ、結果的には9位3社で使ってもらって、まあ、ハットダンス選手もちょっと離れたって言ってましたけど、まあ、ちょっとレース見てないんであれですけどちょっとかどうかはちょっと後で見ます、はい。まあ、2走してみて、昨日はバンク戦で今日は自力でしたけど状態面としてはどうでしょうか。いや、まあ、疲れてはいるんでとにかくしっかり、一戦一戦出し切れるようなコンディションに持っていかないといけないなというふうに思います。まあ、その準決勝ですけど、まあ、自力ということで、うん、番手が稲垣さんですけども、はい、稲垣さんはどうですか。まあ、そうですね、まあ、あの連携も何回もしてますし、しっかり決めれるように頑張りたいと思います。わかりました。では準決勝、それから向けて意気込みをお願いします。はい、明日も一着取れるように一生懸命頑張ります。お願いします。